規制緩和を段階的に進めているタイではビーチリゾートが再開しました。タイ政府はまず国内観光の需要回復を目指しています。パタヤビーチはもともと日本をはじめ外国からの観光客で賑わう人気のスポットだったんですが、今ご覧のようにほとんど人はいません。地元の人たちだけが楽しむ少し寂しい再会となりました。タイ政府は新型コロナウイルスの感染拡大が抑えられているとして、今月からビーチや娯楽施設の再開を認めました。ただ、外国人の入国制限は未だ解除されておらず、タイの国内総生産 GDP の2割近くを占める観光業への打撃は深刻になっています。タイ政府は新型コロナウイルスにより延期となっていた旧正月の3連休を7月に再設定することを検討するなど、さまざまな刺激策でまずは国民に対し国内旅行を促す方針です。